皆さん、こんにちは。アリーナウクライナチャンネルのアリーナです。皆さん、お元気ですか？今回は、キーウに戻って、皆さんと一緒に自宅を見たいです。キーウのトリップはご興味があれば、前回のビデオをぜひ見てください。動画を見る前に、皆さん、いつも私の動画を見てくれて、パトリオンしてくれて、YouTuber スポンスになってくれて、平和を願って、たくさん優しいコメントしてくれて、心より感謝いたします。本当にありがとうございます。では、今は自宅を早速見てみましょう。やっと私のお家でーす。あそこだ。あそこ私のお家。早く。みなさん。やった。うちです。建物が無事ようで。私の窓が無事ようです。よかった。で、早速行きましょう。無事ようですね。窓も大丈夫です。下の窓も大丈夫です。何もないようですね。ゆっくり歩けば何もない、大丈夫です。あいやー、それは何だろう。爆弾の力なしでちょっとこぼれこっちゃった。そうですね。こっちですね。よかった。皆さんにあと自分の感情を伝えたいです。少しで落ち着きます。自宅は全然大丈夫です。漫画も全然大丈夫です。誰かがまたは泥棒とかの家に入ってまた何かを盗んだという兆候もありません。よかった。もう2ヶ月誰もいないし、隣の人も いないかもしれませんし、誰かが入る可能性がすごく高いなのですごく心配しました。でも大丈夫です。大丈夫。でも残念ながら私の近くの周りにあるうち、自宅から2分くらい歩いてあそこのうちにロケット弾の一部が当たりました。そちらのことをちょっと見せたいと思います。8階と9階は完全に破壊されています。周りの人たちはできるだけ全てを整理してすぐに元の状態に戻そうとしているのはそれがすごいと思います。Но уже этот кранник работает. Знаете, что мы видели? Здесь пока она посыпалась камнем.
そうです。こちらの建物は、ただ、事務室がたくさんあります。住むところではないが、こんな感じです。大変。大変。炎が私のお家の近くにこういう地獄があります。言葉があります。すいません。ほぼ全ての停止幅にあのチョコのハリネズミがあります。戦争の印ですね。でもなんとなくキーフの生活はよく感じます。できるだけ仕事をしてボランティアもして、なんか元の生活に戻ることを一生懸命頑張ります。はい、皆さんもいつも応援とかいつもありがとうございます。心から感謝します。一緒に立ちましょう。皆さんのおかげで、全世界のおかげで、ウクライナは生きています。いつも応援いただきありがとうございます。皆さんもお大事にしてください。ではまたね。